人類を救う鍵を握る。江戸時代から生きているクジラ。江戸時代。今から200年前、通信手段といえば手紙、乗り物といえば馬や籠しかありませんでした。そんな時代に生まれた動物が、今でも海で静かに暮らしているかもしれません。その動物は、200年以上の寿命を持つと言われる、北極クジラ。大きな体を持つクジラは、細胞の数も桁違い。その分、がん細胞が発生する確率が高まるので、理論上、長く生きられないはずです。にもかかわらず、クジラが哺乳類一長い寿命を持つことは、彼らががんに対抗する何らかのメカニズムを持っている可能性を示しているのです。クジラの長寿の秘密が、人の医療に応用できる日が来るかもしれません。今年生まれた北極クジラが見る次の200年は、一体どんな世界なのでしょうか。皆さんの想像、妄想、未来予想をコメントで教えてください。